事故でした。で、その当時ですね、アメリカの方たちも今の福島原発の事故と同じで、すぐにはやはり知らされなかったんですね。でやはり2、3日とか1週間後にそういう事故が起きたっていうことで、ほとんどの方が急性障害、吐き気とかですね、髪の毛が抜けたりとか、そういうふうな面になってます。そういうふうな私も経験を持ってますので、何かそういうことから一体私たちがどういうふうに今対応していけばいいのか、そしてこれからの日本人としてどういうふうに、原発と向き合っていくのかっていうのを皆さんとお話ししていければいいかなと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあもう一度改めまして岡本和道と言います。TP の脇で甘い毛釜っていう焼き物屋のブースを出しています。そうですね、今スリーマイルの話がありましたけども、今日もこの壇上にもお子さん連れの、お母さんお父さんたちたくさんいらっしゃいますが、ちょうどうちも皆さんと同じような子育て中に、チェルノブイリの原発事故がありました。その時に、汚染された食品のことやなんかの懸念とか、そういうことも含めて、日本の原発どうなんだろうということで、この、佐久地域でも、原発に対する勉強会が始まったり、反原発運動、あるいは脱原発の動き、そういったものが起こってきたように思います。ちょうど最近新聞でもいろいろ出ているように、チェルノブイリも25周年ということで、まさに、一世代交代したそういう時期に今回の福島が来たのかなというふうに思っています。一緒に皆さんと考えていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。